皆さんこんばんは。数回にわたってビクトリア朝時代に活躍したジョージ・エリオットのダークヒロインに焦点を当てて見てきました。英国文学において他にもダークなヒロインは存在しますが、また別の機会で取り上げ、少し話題を変えてビクトリア朝にまつわる様々なことを新シリーズとしてこれから見ていきたいと思います。以前、第11回目の講義でもお話ししましたが、ビクトリア朝は産業革命によってイギリスが劇的に変化し、イギリスが一番繁栄した時代です。劇的な変化は当然ながら子供たちにも影響を及ぼしました。今日はビクトリア朝の子供たちの暮らしについて解説していきます。ビクトリア朝は、それまでの子供の概念が覆され、子供が注目された時代です。1870年に初等教育法が制定され、イングランドとウェールズの5歳から13歳までの全ての子供の教育が義務化されました。ただ、授業料は無料ではありませんでしたので、労働者階級にとっては負担になっていました。この初等教育の義務化、子どもの就労規定が定められることで、子ども時代が長くなり、社会全体としては子どもを楽しませる娯楽や書籍、子どもの体や成長に合わせた専用のデザインの服が作られるようにもなります。さらに、児童文学が栄えた時代で、キャロルの「不思議の国のアリス」、バーネットの「小公子」などの名作が生まれました。ビクトリア朝の階級を大きく3つに分けると、アッパークラス、ミドルクラス、ワーキングクラスになります。このアッパー・ミドル、これは言い換えますと、上流・中流階級の家では子供を育てるのは母親ではなく、ナース、乳母が担当しました。これはなぜかというと、社交が中心だった裕福な家の母親は、その社交に追われていましたので、育児を乳母に任せ、子供と接する時間は1日に1時間程度でした。乳母や家庭教師を雇っているということは、一つのステータスシンボルでもありました。子供のための本というのは、今では当たり前ですが、これは18世紀中期に誕生し、ビクトリア期に黄金期を迎えます。ジョン・ニューベリーは初めて子供のための本を出版し、本屋を開きました。彼が企画して出版した小さな可愛いポケットブックは最初の児童書で、ニューベリーは付録付きで本を売るなど、いろいろなアイデアで子供たちを喜ばせました。現在、アメリカで最も優れた児童文学の著者に贈られるニューベリー賞は彼に由来しています。そして、子供用のおもちゃも作られるようになります。特にミドルクラスの家庭では、男の子用のおもちゃとして木馬が、女の子にはドールズハウスがとても人気でした。このドールズハウスは、もともとは大人の鑑賞用として16世紀のオランダで始まり、大人が財力を誇示するためのものでした。それが19世紀に入り、子供用に作られるようになりました。メアリー・ノートンの「床下の小人たち」、現代は「The Bowers」がありますが、これは映画「仮暮らしのアリエッティ」の原作になった作品で、この中でのドールズハウスのシーンは印象深く描写されています。子供に対する関心が高くなる一方で、大人と同じように働く子供もいました。子供の労働収入を当てにしていた親からは、初等教育法に対する抵抗が大きく、貧しい家庭の子供たちは労働の合間に学校に顔を出す程度で、途中で学校を辞めてしまう子供も多かったとされています。早ければ5歳、遅くとも7歳から9歳ぐらいの子供が働きに出て、
このような幼い子供が工場、炭鉱、町で長時間働かされました。法改正によって19世紀半ばに10歳未満の子供の労働が禁止されたりしていきますが、それまでに危険を伴う煙突掃除や炭鉱で命を落とす子供たち、悲惨な幼少時代を送った子供たちがいたことは事実です。こういった悲惨な子供の生活をそのまま小説に描いたビクトリア朝の文豪といえば、チャールズ・ディケンズです。次回からこのディケンズの小説世界を見ていきます。次回27回目の講義は、チャールズ・ディケンズのオリバー・ツイストについて解説しますので、ぜひご覧になってください。